さあ、小西さんとルシア、さあ、テンションを上げてスタートしました。2人につけて、ドッグロープ乗ってきた。うん、ここはちょっと飛ばれてしまった。そう、しかしながらこの辺のライン、非常に丁寧にできてる。そう、エブレの原曲登って下まで降りてきた、このフロント。さあ、ここから引っ張っていく。そしてスラローム入ってきた。次のシュートトンネルからこのフロント、そしてトンネル、しっかり引きつけて、そしてはい、ゴール。タイムは41秒04、41秒04。